はい、皆さんこんにちは、メカミックスです。トロピコ5ビーバープレジデンテ、ミッションパラノイアから、やっていきたいと思います。毎年一定額を支払いながら観光客を誘致しろということで、島はまた2つですね。カヤドフォーチュナかバオバオで、バオバオがねめちゃくちゃ発展したんですけれども、まあ、順番通りカヤドフォーチュナでいきますか。カヤドフォーチュナどんなんだったっけ。なんか戦闘が終わったところだよね、確か。2つの世界大戦が終結した。ある意味で新世界機構の計画通りだが、世界が以前より良くなったかというと定かではない。核を保有した2つの超大国が世界を二分し、小規模な戦争があちこちで行われている。核による人類滅亡の可能性は恐怖と疑いと被害妄想を生み出し、私の師であるレオン・ケーンもすっかりお疲れな様子で、自らの身の危険も感じている。我々を殺せるアサシンが存在するとは思えないが、彼が警戒するのも当然のことでは。彼は私の保護を期待している。全力でその期待に応えよう。パラノイア。勇敢な兵士たちのおかげで誰かが私の命を狙っている。つい先ほども私を暗殺しようと試みた者がいた。どうにか生き延びることができたが、おそらく刺客はまたやってくるだろう。私の影武者を用意してくれ。私とウリ2つで公の場で私の代役ができる人間が必要だ。良くも悪くも私は一般的なトロピコ人とは外見が異なる。よって島の住人では影武者は務まらないだろう。だが観光客の中になら適任者がいるかもしれん。計算をしてみたところ、目的達成のためには32人の観光客を島に呼び寄せる必要があるようだ。たとえ私の身に何かが起きたとしても引き続き計画は実行しろ。いずれにせよ影武者の存在は組織にとって必要になるはずだ。目的32人の観光客を島に呼ぶ。32人ってどうなの、多いのか少ないのかよくわからん。で、あ、お金でも2万円から出発してるね。ちょっと待って、一回時を止めて、どういう状況だったっけ。あ、ここ再建しよう。戦闘の傷跡だ。え、こんなんだったっけ、こんなしょぼかったっけこの島で。ちょっと交易船だな。何がある、宝石とか無理でしょ。あ、金があるね。金とかどこにあるんだっけ。これは石炭、これも違うよね。鉄、防気サイト、ウラン、ここもウラン。あ、これ金っぽいな。あ、金だね。あれ、これはこれは鉄か。こっちまではちょっとまだ無理だな。伸ばせないよ。かといってこっちの方にやっても無理だね。防気サイト、金、ここか。これ遺跡だね。遺跡があるってことは、結局観光客を呼ぶためにはそういう観光スポットが必要だから、ここに石油もあるか。こっちに伸ばすか。こっちに伸ばしてこっちを観光スポットにしよう。こういうところ、こういうところはもう無理だからね。てことはよ、てことはよ、ちょっと待ってね。まず金は1つ確保しておこう。あと良さそうなの、宝石も1つ確保しておこう。船をね確保しとかないとね、なくなるからねで、道路よ、道路、ここから伸ばしていくか。まずはちょっと待ってね。道路をどうするよ。もうここから伸ばしていくしかないか。めちゃくちゃ伸びていくな。なんか曲がったんだか、もうまっすぐなんだかもうよくわかんない。で、まあ、せっかくここまで来たから、森があるとさ、すげえ見づらいんだよね。こう道路を伸ばしてくっつけよう。で、次こっちもあったよね、防気サイト。防気サイトはまだもう少し先か。じゃあこっから一旦、ちょっと道路が曲がっちゃってるけどちょっと待って、なんでこんな曲がってんの。くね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 、そういうもんなの。あ、これでまっすぐになってる。まあまあまあ、こんな感じで伸ばして、でここら辺からまた伸ばしていく。なんかまた曲がっちゃってるけど、
よし、上に伸ばして、で、石油一応くっつけておきましょう。石油はね、開発しないといけないんだよね、石油みたいなのを。で、ここも伸ばしていって、で、あとは、あ、自動鉱山がある。高っ、6400円。これなんだっけ、石炭か。石炭はまあ鉱山でいいでしょ普通に。で、ボーキサイトか。ボーキサイトもまあ鉱山にしておいて、で、石油は開発なんだよね。研究しよう。石油、責任者、民主主義。で、こっちは、あ、飛行場とかか。核の平和利用とかあるね。で、いいや、もうこっちまで伸ばそう。ちょっとどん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 開発していこう。こっちの方まで伸ばしてって、なんか道路が曲がりだしたけど、まあ、ここら辺にしとくか。で、金もこのままここにくっつけよう。で、金は自動鉱山機をつけよう。じゃあ、よし、自動鉱山機って、あ、人必要ないのか、さすがだな。予算上げよう。じゃあこれで一回時を進めましょう。で、金に4石投入しよう。 OK。 で、宝石工場を作りたい。そうすると宝石工場はこっちか。発電所。次の曲はトラピコの自然と動物を守るため環境保護運動にその身を投じ、いや結構するな発電所。少し金を輸出してから発電所を作って、こっちあれだね、どうしようか。建設業者と運送業者1個ずつ作るか。ライフルを持った私の前に出るのはやめてね。ここに建設業者を1つ置きましょう。じゃあ、あと運送業者も1つここに置いときますか。ここ、もう1個いける、ここにしとこう。くっつけよう、この2つは。いや、まだ金は金がすぐなくなる。あ、でもちょっと増えてきた、1万円。幸福度だね。幸福度がちょっと低いね。49% か。60% くらいはちょっとね、保っておきたいんだけどね。何が必要？何が必要っていうわけではない。あれを見るか。国庫の収入がちょっと悪いな。ホームレス。家を建てていくか。じゃあちょっと。また例によって。家は、まあ、マンションがね、一番いいのかな？違う、アパートか。道路に隣接していると住まいの質が向上する。あ、マンションにしよう。宮殿の近くにマンションっていうのもな、こっちの方、じゃあちょっと都会にしていく？マンションの入り口はこうだよね。宮殿の隣ってのもなんかな嫌だな。ここら辺にマンション建てるか。マンション地帯。じゃあ道路を挟んで、で、さらにここの道路はくっつけちゃおう。こことここをくっつける。で、さらにこっちもくっつけちゃおうか。よし。あ、金が金がすぐなくなるけど、増えるのもわりかし早いね。金の輸出がな、始まってくれればな。ここに港作るか。よしよしよし。ちょっと待ってまた金がやばくなってんな。え、金の輸出状態どうなのよ。宝石工場でな、宝石もな、確保できればまた金の入りが違うんだけど、すげえマイナスになってんだけど。ちょっと待って、これまずいぞ。いや、めっちゃマイナスになってるよ。え、金どうなってんの、金。マジで。ここら辺が機能してないな。いや、一瞬プラスになるけどさ。よし、今のうちに作ろう。
もう金の入り方がよくわかんないんだけど、港ね、なんかちゃんとここら辺の道路につなげたいんだよね。それはちょっと難しいか。あ、ここがいける。よし。で、道路をここからここにつなげまし、あれ、つなげましょう。これ大丈夫だよね。よしよしよし。で、お金が貯まってきたら、電力会社。電力会社どこに作る？あんまり街中にやってもさ、なんか環境汚染がすごそうだけどさ、あ、タスクがある。この展開はさすがの私も予想していなかったわ。世界の多くの人々はゴージャスな観光地に飽きてしまった。トロピコを訪れたい。この島にホテルを作りましょう。キャビン村、2つ新設する。はあ。キャビン村、じゃあこっちの方に作っとく？ここに金があるけどね。じゃあこれもつなげちゃおう。てか遺跡できるよね。遺跡はなんかね、遺跡っていうのを作んないといけないからね。結構するね。5000円？もう8000円しかないかんな。ガソリンの源となる石油を発見しました。トロピコの車はもはや謎の魔法的力によって走る必要はなくなったというわけです。これは大儲け間違いなしでしょう。より安い価格で石油を売ろうとする国が現れたら爆撃して侵略してやるのみです。これはなんていうの、油と石油精製所がアンロックされました。石油と天然ガスを利用できるようになります。よし、じゃあここに石油ね、石油的なやつ、油井これか。石油や天然ガスを得ることができますと。よし、これって輸出できるのかな、石油。まあでもないか。輸入とかはできるけど輸出に入ってないね。いや、宝石とかマジでここにもあるな。高っこれ、宝石。アメリカ大使館って今どうなってんだっけ。なんかあったよね、ここら辺に大使館。大使を呼ぶ、アメリカ。称賛しよう。 OK、 有効度90で、ここはソビエトか。まあ一応呼んではおきましょう。アメリカからトロピコに1万円、結構でかいね。ここら辺かな。まだあれか、作られてないか。建設業者がうまく機能してくれないとちょっときついね。1万7000円になった。お、2万円になった。これはこれは一旦今のうちに古代遺跡作っておく。いや待って、あんまりさ早くさクリアしすぎてもさ、もっと街を発展させてからクリアした方が絶対次のさミッションが楽になるんだよね。だからまずは街を発展させていこう。やっぱりここら辺少し都会にしよう。もう道路も作る。基本的にはもう現代だからね、近代国家にしていきたいよね。もうこっちの方まで道路広げちゃおう。で、近代国家にするっていうことは医者とかももう先に置いておこう。警察署、大聖堂とか、食料雑貨店、新聞社。まず診療所はやっぱりマンションの近くに一つ置いておきましょう。これはここら辺でいっか。で、道路、ここはつなげよう。ほい。で、憩いの場も少し作っておく。食料雑貨店とかも必要だよね。ここを商店街にしよう。じゃあほい。めっちゃ適当にさ金使ってるけどさ。食料品どうなの？
この食料品の供給数がいまいち分かんないんだよね。医療不足がちょっとやばいよ。食のバラエティ3だからな。食料品輸入する？ちょっと宝石を輸出してれば大丈夫でしょう。いや待てよ、でもな、こっちら辺を農業地帯にして、こっちら辺結構緑豊か、この島は基本的に緑豊かだからね。これは何作ってんの？砂糖。あれ、これ機能してないぞ。板材、木材がないの。伐採キャンプは？伐採キャンプどこに作ったっけ。え、伐採キャンプのありかが分かんないんだけど。これ何？食料雑貨店こんなとこにもあったの？全く気にしてなかったわ。え、待って待って待って、伐採キャンプ作る？じゃあ伐採キャンプ、やっぱここら辺すごいよね。じゃあここに作っとくか。鉱山の近くに伐採キャンプ作って、これ何？豚。ここからじゃあ道路をまた一つつなげて、待って、ここからつなげてこう、まあ、適当に上に伸ばして、で農園を作ろう。作物、トウモロコシはちょっと無理か。バナナとか、いやちょっと待って、牧場の方がいいんじゃないか。牛、ちょっと待って、牧場の今何があるんだ、これを見ないとね。何があるんだかよくわからん。製材所とかじゃなくて、インフラ、天然資源、産業、ここら辺はあれか。え、ラム酒工場なんて作ってあんの？いつ作ったっけそんなの。住居、ちょっと待って、わかんねえ。食料か。豚とトウモロコシしかない。豚とトウモロコシしかないの？これ豚だよね。じゃあ1個ずつちょっと確保しておくか。豚があるから牛、これをじゃあこっちの方に作ろう。ほい。でミルクもじゃあ作るか。ほい。でさらにウールってあれだよね、別に食い物じゃないよね。ウールは食い物じゃないから、ここはもうどんどん牛を生産していこう。牛とミルク、牛ミルク地帯みたいな。本当そんなんでいいのかよ。よし、アメリカから支援金が来た。でこっちが農業地帯だから、こっちはやっぱりね工業地帯にしたいよね。でここがちょっと空いちゃってんのか。でそうするとよ、やっぱ住むとこだね、住むとこも必要だね。アパートじゃなくてマンションか。今はタワーマンションとか最終的に作りたいけどな。どっちが前だこれ。マジでわからん、まあ、どっちも前みたいに感じんだけど、これ後ろか、換気扇みたいな。いやわからんわ、ここから入ってくのか。ちょっと待ってね、もう正面から見ると、どっちこれ、これ裏、これ裏手だよね、こっちだよね多分。ちょっと待って、よしこれでいいや。なんか向きが、向きがなんかやだな、縦に立てちゃった。あ、バラックがここにあんな、やっぱりちょっとマンションはここに、いいや縦に立ててっか、この向きでいいや。ほい、ほいっと、ほいほい、よしマンション地帯で、
そこのマンションの人たちのやっぱりね、娯楽が必要だね。娯楽というか新聞社作るか。ここに新聞社はもうこの向きでいいよね。建設業者とか、なんという、うわ、反体制派が来やがった。どこだ、あ、ここか。ただ軍事施設はね結構強いはずなんだよ、軍隊強化してあるから。ここら辺近代兵器になってるよね。これなんだっけ、陸軍基地だかんな。装甲車が作れる、作ろう。伐採キャンプが動いてねえんだけど。伐採キャンプっていうか板材所が、なんでだ。人増やそう、金を投入して。ここの陸軍基地も装甲車ができるけど、こっちら辺にさ反体制派が来ると危険だね。一個ここら辺に基地作る、自由度がね下がるんだよね。ただ作ると、あとあれだ、焦った。宝石工場。え、こっち全然さ機能してなくね。プレジデンテ、この間見た演劇の内容があなたを侮辱するような内容だったために。責任者、ふっす。え、なこれすごくね。自動鉱山めっちゃ働いてんだけど。え、どこに電力作った方がいいかな。ここら辺に電力作るか。街中に電力作りたくないけど電力は届かないんだよね。ただじゃあ一応この端の方に電力会社を作ろう。発電所、発電所はこういう向きか。まあ、ここら辺にしときますか。じゃあで発電所を作ったら宝石工場、あ、まずはこれが建設されないとダメか。建設をもう少し早くしたい気がするね。っていうかあれが全然起きないんだけど、タスクがキャビン村があるくらいで。一応ロードが入って、今うちの法律ってなんだっけ、警察国家だったら警察がいっぱいあるというね。選挙、いや微妙だな、やろう。ただ53% ってちょっと危険なんだよな。警察立てよう、警察国家だのはず。俺は多分警察国家を選んでるはず。警察署、ここら辺は全然大丈夫だね、治安いいね。ここら辺なんだよね治安が悪いの。ちょっと待って、治安の悪いところに警察署が建てられない。まあいっか。ここにじゃあ警察署を建てておこう。すぐ出動できるようになるべくこっちに建てとくか。じゃあなんかここスペースがあるけど、スペースがあるね。なんか建てとく、適当に。高級住宅街とかってさ、このスペースに建てられる、全然無理だ。あ、51% まで落っこってる。ここら辺の新聞社とかが出来上がればな、多分もうちょっと上がるんだろうけど。建設業者があんまりうまく機能してないのか。こいつ何、これ何、デモじゃんこいつら。買収しよう、金はある。伐採キャンプの板材所は機能し始めたね。タスクが立ったんで見ていきましょう。レジデンテ、冷戦はますますその冷たさを増してきているようですな。なるほど、軍事施設か。我々も何か。よし、じゃあちょっとこっちの方に軍事施設を建てよう。やっぱ高級住宅街のところにも必要は必要だよね、しょうがないよねそれは。軍事施設って何、何でもいいの。ちょっと待ってね。レジデンテ、冷戦はますますその冷たさを増してきているようですな。軍事施設だったら何でも良さそうだね。危機に陥れ、ちょっとじゃあ、あ、ちょっと待って、タスク放棄しちゃった今。プレジデンテ、冷戦はますますその冷たさ。この展開はさすがの私も予想して。タスク放棄しちゃったよ、まあいいや。
丸ボタンを押すとタスクが放棄になっちゃうんだ。あーやばい、ちょっと待って、 50% まで落ち込んでしまった。あと9ヶ月、これが出来上がれば、新聞社が出来上がれば、皆さんの自由度は多少上がるはずなんで。キャビン村なんかこっちの方にもうとっとと作っちゃおうか。うわこれがマジで全然機能してないな。いいよ建設しよう、もう一気に。あ遠いんだろうな、やっぱり全然発展してないもんねこの地域だから。やっぱりここら辺になんか作んないとダメだ。じゃあキャビン村ってどれ、これか。上の方がだいぶあれだね、黄色くなっちゃってるね。港に近ければ近い方がいいのか、てか海に近ければ近い方がいいの。効果95って書いてある。これどういう向きこれまここら辺適当に立っとく。キャビン村じゃあ並べとくか。ほい、効果76とかだったけどね。でじゃあやっぱりつなげよう。これはいや、まずあれか、古代遺跡をここに設置して、そこから道路をこういうか、どうなのこれ、こっからこうでいいのかな。古代遺跡とか作ったことないからな。だから観光客とかさ、いまだに一人も来てないからね。石油ってどういう状況なの。環境汚染が増加か。効果20ね。3500円やろう。石炭場じゃなくてボーキサイト場ってどうなってんの。我々は選挙の結果を、いけるいけるいける、問題ない。わこれすっげえ金かけられんな。あ近代化、自動鉱山にできるって、そういうことね。この全く問題ない。これの近代化を進めていくか。やっぱりちょっと待ってね、なんかさ高校とか大学も建てたいよね。だったら多分高校大学とか全然建ててなかった気がするんだけど。じゃあちょっとこっちの方に建てますか。ここら辺の人を通わせよう。だからここだな、ここに高校を建てて、でもう付属大学にしよう。ここに大学建てて、あれっていうか大学のスペースがこうか。よし、これで教育も行き渡るね。でここって一マス空いてんのか。あとこっちがもうちょっと何かを生産したい気もするね。やっぱ金の増え方はすごいな。軍事施設こっちに作っちゃおう。ちょっとやっぱりもう一回陸軍基地だな、もうしょうがない。刑務所とかあるし、どうなんだろうね。いや陸軍基地1個作ろう。向き的にはこんな感じか。ここら辺でもうあれが起こるとしょうがないからな。で歩兵部隊も隣に置いておきましょう。ここら辺はしょうがないよ。もう反乱が起こったら起こったで鎮圧しないといけないからね。まあ反乱が起きないような街づくりをねしていくっていうのが大切なんだけど。で道路もつなげよう。ここから上に持ってこう。ほいほい、伸ばしていってこうだな。 OK。で、こっちの方に1個あったよね、建設業者とか。下の方はねもうだいぶ作っちゃったからね。ここじゃなくて
まだバラックがあるか。バラックがあるってことはね、人が住めてないんだよね。じゃあちょっと宮殿の周りは高級住宅街にしよう。住まいの質は近隣の美観に比例する。え、美観ってどうなってんのここら辺。まあいいや、高級住宅街を置こう。宮殿の周りは高級住宅街。こいつ誰？なんということ。うわ、また来た。反体制派、どこに来た？あ、ここ狙いだったら超余裕だよね。もうさ、港周りのね、軍事施設半端ないから余裕で撃退できるよこれ。我々は民主主義の研究を進めてまいりましたが、それは新しい憲法。ちょっとこれ見よう。完全統制、自由が低下、暗殺と追放に必要な費用が減少します。ああ、そうだね、怪しい住人とか多分暗殺とか追放できるんだよね。そこまででも見れないからな。生活監視、警察が反体制派のような特殊な住民を特定しやすくなります。開かれた社会。完全統制はやっぱちょっとやりすぎだよね。ただあんまり縛りすぎてもね、多分不満が起こるから。まあでも監視は必要だよ、しょうがない。経済構造、計画経済、管理者のいる施設、効果10上昇。あ、それはいいね。スイス銀行口座に入る収入が 20% 増加。予算の増減が建設物の効果に与える影響が大きくなる。どれがいいんだろう。計画経済にしておくか。メディアの独立性、プロパガンダ、自由が低下、デモが起こりにくくなる。なるほどね。あなたへの投票を働きかける。メディア機関の予算が増加するのか。でも金はなんとかなるからね。これにしとこう。 OK で、また新しいのができたから、飛行場、外国人対応、食パン。82ヶ月もかかんのこれ。研究のあれが足りてないんだな、図書館が。まあ、まずはちょっと飛行場からか、順番に行こう、もうこれは。で、キャビン村がやっぱこっちが全然機能してないね。やっぱり。マジで機能してないわ。即座に立てると、やったっか。5700円もすんの？一応船は動いてるけど、上の方、あ、電力会社できたから宝石工場を作りましょう。じゃあどこだ宝石工場。あ、これだ。ここってさ、電力届くの？ちなみに。いっか、ちょっとこっちの方で。じゃあ宝石を取ったら一旦こっちの方へ運び出すっていう、そういう流れにしとこう。まあじゃあここでいっか。いや、待って待って待って、やっぱりでも金の近くに置きたいよね。金の近くに置いとこう。ここだな。あ、今なんか電力の範囲外ですって出てた。うわ、電力供給の範囲外だ。ってことは電力をね、伸ばすやつがあるんですよ。変電所か。変電所を、あ、ここね、ギリギリのとこに置いとくか。じゃあこれは向きとかあんの？全然わからんわこれ。え、何これ。わかんねえけど、まあいいや、適当に置いとこう。で、変電所多分これ2つ置かないと無理だな。即座に建設、1400円、安っ。よし、伸びた。伸びたけど、ここら辺までしか来てないね。もう一個変電所置かないとダメだ。じゃあここに変電所置いて、これも即座に建設しよう。で、ギリギリ行ってなくね？じゃあここにも変電所建てるか。ただ変電所建てすぎるとね、電力をね、使うみたいなんですよね、やっぱり。
これでまあなんとかなるけど、ここがね機能しないからね今のところ。ちょっと即座に作って、うわー出た、でもマジか。何に不満があんの？ 65% もあるよ。だって幸福度どこでデモが起きてる？あ、ここか。交渉する？なんか立てろって言ってくんだよね多分。革命を叫びながら行進していた最中に私は小さなアリを踏みつけてしまいました。国立公園を一つ出せと。まあいいでしょう、じゃあ国立公園くらい建ててあげましょう。国立公園ってどれ？あ、これか。うわ真っ赤っかなんだけど、ここら辺。じゃあこっちの方がいいよね。ではではでは、国立公園はこれ向きとかあんのかな。 あるね。遺跡の近く、やっぱ観光スポットのところに置いておきますか。じゃあ遺跡と並べよう、遺跡と並べよう。そのまま見れるっていう。あれどこ、ここまでで、2000円だ。即座に作ろう、もうこれは。キャビン村がやっぱり全然できないね、こっち発展してないんだな。一応建設業者っぽいのがね、動いてるっちゃ動いてる。違う、運送業者だこれ。建設業者来てない？え、建設業者もうちょっと上に置く。じゃあここに1個置くか。建設業者をじゃあここに配置して、運送業者も、運送業者はじゃあ港の方に1つ置いておきますか。運送業者用のちょっと道路を作ろう。ちょっと待って、これ何？まあ、適当にこっちの方に伸ばしとこう。開発計画で、運送業者をここら辺に置いておけばいいかな。ほい。で、なんかタスクが来た音がしたから、宮殿もだいぶ遠くなったな。いやはや、陸軍基地。ちょっと待って。ソビエト政府が、大丈夫か。トロピコとの永遠なる友好関係を表明しました。おかげで私が少なくとも2人のロシア人に起訴されるという悲劇も発生いたしましたが。大学教育か。いやこれだな、日用品カテゴリー1つ無料、これにしよう。日用品って何？あ、これか。製薬会社とか作れるよ。製薬会社、医薬品を生産する。あ、これ作ろう。でかっここに作っとこう。じゃあ陸軍基地はまだ作ってる状態か。いや、これただでできた。即座に建設とかめちゃくちゃ金かかんな。でこっちの方はね、まだ全然開発が進んでないんだよね。ここら辺の生産性はどうなの？まあいいや、とりあえずやろう。近代化、すべて近代化。いいや、すべて近代化させよう。すげえなんか立派になったんだけど。肥料やって近代化しよう。おお、マジか。あ、ここに鉱山がある、ここつなげよう。ちょっと待ってね、これつなげちゃうとさ、でもどういう道順にするかだな。まず道路、こっからここはつなげるでしょ。でこっちに伸ばして、いいや、とりあえず伸ばしとこう。でここをつなげて、まあ、ちょっと曲がっちゃったけど、つながった今。つなげ方がよくわかんないけど、まあいいや。で、これはなんだっけ？鉄か。鉄はもう、
普通の鉱山でいいよね。で、ボーキサイトか。これもうこっちの方に斜めでつないじゃおっか。ちょ待って、道路でしょ。こっからなんかもうこういう感じで、なんかすっげー曲がってっけど、もうわけわかんない、わけわかんないくらい曲がってるけど、こうやってこっちの方をもうこれでつないじゃおう。ここはもうしょうがないよね、山があるからこういう道になっちゃうよ。でここら辺なんかまた農園とか作れないかね。あんまり農園置きすぎてもなあれだからな。でまた道路だな。こっから上に伸ばすでしょ、まず。あとここも横をつなごう。なんでこれになってんだ、なんかタスクがあったな今。でここをつなぐと、よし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 。これ見てみましょう。ロシア人たちはあのガラクタを返してもらいたがっているようです。ガラクタ、キャビン、キャビン村もできてないしな。こっちの観光スポットが全然進まないんだけど、なんで建設業者何してんのこれ。ここの建設業者全然建設してなくね。またタスクが出たよ。観光客とかマジで増えないんだけど。製薬会社できた。あ、まだか。プレジデンテ、先日諜報機関のパーティーに参加した際に、私は彼らがエージェントの一人をこの島に送り込んでいることを突き止めました。え、何これ、感受性トレーニングとオーガニック思考、報酬新たな一族。布告ちょっと見てみる。布告はこれか。今冷戦時代、ゴミの分別、秘密警察、感受性トレーニング、軍隊と警察関連の建物によって減少する自由度の地が少なくなり、維持費が増えんのか。地質調査10,000円、あ、これやろう。枯渇してない防器サイト、石炭、ウラン、金の量が増加します。これやろう。10,000円でしょ。なんか目的変わっちゃったけどさ。であとは何、何って言ってた、国際研究プログラム、あ、これもやっとこう、なんか良さそうだな。金のあるうちにどんどんやっとこう。農業助成金、顧客を大事にする会社トロピコケミカルが新しい抗うつ剤を開発したわ。なんか怪しいんだけど。あ、社会保障もちょっとやっとこう。哀れで惨めな女だった。ほい。でももう違う、ハッピーマックスのおかげで笑顔を取り戻したの。怖っ。今は最高の毎日を送ってるわ。楽しくなっちゃうこと以外副作用も全くないから安心ね。怖いんですけど。これもちょっとやっとこう、安いし。農業助成金って、いいや、これもやろう。めちゃくちゃやってんな。軍事訓練はまあ今のところ大丈夫でしょう。町づくり計画、まあいっか、とりあえずはこんなもんだな。で問題はマジでこっちだよ、何も進まない。なぜだ、住宅街とか増やすべきか。いや、ここはね本当にね観光スポットにしたいんだよね。こっちを観光スポットにして、ここら辺に住宅街作ってもな。こっちは行けないっしょ、だってもう完全に裏側だよね。川とかはね渡れないはずなんだよね。港が一つ機能してるけど、ここら辺、いやマジで何にも機能してないわ。建設業者、あ、来てるっちゃ来てるね、動いてる。少し発展しだしたか。多分こっちが優先になるんだな、やっぱり作ろうとすると。
って、幸福度もただめちゃくちゃ上がってきたね。警察作ったんだっけ。あなたは私の予想を良い意味で裏切り続けているわ。報酬、資本主義者とか言われてもよくわかんないからね。娯楽施設にしよう。これ食料雑貨店。うわ、バラックここにもあんのか。診療所ってことはやっぱ警察立てよう。あれ警察どこだっけ。これ新聞社。あれなんかどっかに建てなかったっけ。高校、大学、高級住宅。いや高級住宅の隣にバラックなんて置くなよこいつら。いやもう警察はいっぱいあっていいよね。治安はいいに越したことはない。このバラックには立ち退いてもらおう。ほい。いやこのマンション街の近くに警察があったらさ、そりゃ便利だよね。すぐ警察が駆けつけてくれるっていう。でそこから、あ病院とかなんか普通にあんじゃん。テレビ局とかあるよ。あこれあれだ、電力使うんだ。なるほど、電力会社を作ったからこういうのも建てられるんだ。でここに診療所があるからな、あんまり遠くにやってもっていうか、遠くにやった方がいいのか、近くにやってもしょうがないから、ここにも警察があった。ここにも作っちゃった。まあいいや。でじゃあ病院どうしようか。診療所だけじゃこのアパートの住人たちの生活はどうにもできないかな。病院をじゃあこっちに作ろう。これ電力大丈夫だよね。ホスピタルは向き的にはこう、ホスピタルって書いてあるからこうだよね。よし、じゃあここに建てましょう。宮殿の近く、もう少し高級住宅街でも建てておく。バラックがあるね。バラックの人たちには立ち退いてもらいたいけどね。高級住宅の向きはこうかな。君たちはどきなさい。バラックなんて建ててないで。うわあ。今度何？デモ？どこデモ？こんなとこで起きてんのかよ。ちょっと先にこれを見よう。今のところ観光客が我が国に惹かれる理由は美しいビーチのみとなっているようね。観光を活性化させよう。ってか観光客結構来てんなもう。でどこだよデモ。どこでデモ起こしてんの。マジでわからん。交渉しよう。プレジデント、この国の経済に良くない兆候が見られるわ。万が一経済危機にでも陥れば。電力か、しょうがない。じゃあこっちの方に1個電力会社を作るか。ここら辺とかから電力供給した方が良さそうだけどね。電力会社ってどんだけかかるっけ。あーこっちの方までしか来てないから、じゃあここら辺をカバーしておく。ここら辺をカバーしとこう。で電力はなんか予算を割けばどうのこうのって書いてあったよね。4000円やろう。ガスタービン6000円。石炭の代わりに天然ガス汚染が半減って金がなくなってきたんだけど。そもそも金を使いすぎた。金と宝石工場から宝石をちょっと輸出しよう。忘れてた、すっかり忘れてた。金は輸出してある。宝石をじゃあここに4石割り当てよう。よし、電力増加量、予算を割り当てよう。
トロピコの女子諸君。てかあれどうなってんの終始。うおー、めちゃくちゃめちゃくちゃマイナスなんだけど。キュートなドクターとの出会いの場ができたってことよ。私も早く病気になって診療してもらいたいわ。でもドクターって意外にナイーブなところがあるから、狙う時は注意が必要よ。担ぎ込まれる時もメイクは万全の状態でね。そんなもんなの医者はね。でもやっぱりね、ちょっと癖のある人がいますよね。製薬会社ってさ、そもそも何してんのこれ大学か、必要だね。環境汚染がなくなる、やっとこう。天然素材、うわー高っ。でちょっと観光客が増えてきたから、こっちの方を少し手入れしよう。まず何をやる。またなんか出たな。キャビンか、キャビン、キャビンを作ろう。キャビンって何なのそもそも。近隣に建造物が多いと質は低下する。なるほど。じゃあすぐ行けるように。てかキャビンもさ、向きがちょっとこっちに持ってきて、どういう向きこれ。縦にすればいいのか。じゃあこっちの方が良さそうな。効果140100は超えたいね。139、この向きかな。キャビンってさ、いいや、もうここキャビン村にしよう。12、これで4つ。島に新しい顔がどんどん増えてきて、なんだか前より混み合ってきたわね。まあ、それはわかる。私の横には見知らぬ男が座ってるわ。どこから来て何をしているかも知らない男が私のことをじっと見てるの。ちょ、怪しすぎでしょ。あんたのことよ、このストーカー野郎ストーカーくんか。特殊訓練はあれだね、現代にならないとアンロックされないのか。またちょっと金が減ってきたな。マイナスがすげえからな今。電力増加量はなんとかなって、ここにはできたね一応電力会社が。あと娯楽施設をもう一個作んなきゃいけないのか。娯楽施設どれだ、これか。酒場、あ、ビーチサイドとかあるじゃん。あ、廃棄物処理これってさ、環境関係だからか。これが今無料になってんのか。なんか安そうだな。ただレストラン1個ここら辺に作っとく。向き的にはこうでいいかな。こっちの方もね、じゃあ開発を進めていきたい気もするけど。ソビエト政府はトロピコとの永遠なる友好関係を表明しました。おかげで私が少なくとも2人の大学教育の人たちを呼び寄せるか。じゃあ今これどうなってんの。称賛一言とりあえず。ほい。これもうわ、称賛できない。悲しい知らせがあります。レオン・ケーンが殺されました。あ、マジで。我が国の海域で彼の乗った船が沈められたのです。生存者はおらず、誰の仕業かも分かっておりません。影武者とかじゃなくて。新世界機構からは今のところ何の連絡もありません。計画通り彼の影武者を探し継続する。あ、影武者を立てるのか。今度観光客の256人に1人は凶悪犯罪の犯人である。運が良ければ剣を殺害した犯人を見つけられるかもしれない。あー、今度256人か。私、剣は預言者であり組織で最も偉大な人物だった。彼はあなたを信頼していたのに、あなたは彼と新世界機構と全人類の期待に背いたのです。殺人を依頼したのがあなたであったとしても驚きではありませんめっちゃ疑われてんだけど、ひどくねえか。私は正直言って犯人はあなただと思っています。組織の者たちは
断定するには調査が終わってからと考えているです。あなたの容疑が晴れるまでトロピコには厳しい経済制裁が課され、あなたの国庫のお金を不正に利用して調査員を買収したすることがないよ。毎年年末に国庫金の 25% が没収されますとか、マジかよ。そんなに、うおー、 25% 今でも金持ってないからね。マジか。これはでもそういうストーリーなの。ちょっとタスクがあるね。東方圏の国々より正式な貿易関係を結びたいとの打診がありました。あ、でもこれは全然港なんていっぱいあるもん。私には分かっていました。あなたは共産主義者ではない人物の仮面をかぶった共産主義者であると。あなたこそ真の同志であると。ここら辺がよく分かんない。何言ってんだ。共産主義者がいるとどうなんの。とりあえず住居5つ無料で建設可能。プレジデンテ、もっと多くの観光客を島に引き寄せましょう。その中には必ずケーンを殺した犯人が含まれているはずです。犯人は犯行現場に戻ると言いますからな。私が見たどの犯罪映画もその事実を裏付けているので間違いないはずです。犯行現場という名の観光名所を作りましょうって。マジか。高級娯楽施設を建設する。国庫から没収される金額が 2% 減少する。これはいいね、やっておこう。あなたは私の予想を良いに裏切り続けているわ。娯楽施設、これもどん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 建てられるやつをやっていこう。じゃあ一回特急を止めて、まあね、レオン系なんか暗殺されちゃったみたいですけど、まあ物語はこのまま進んで観光客を島に呼ぶ256人というところになりますので、まあ、この先はね、次回やっていきたいと思いますので、今回はこれで終了したいと思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。パソコンの方は動画右下の登録ボタンから、スマホの方は動画の説明欄から登録が可能です。またツイッターではツイッター限定の動画も配信しておりますので、ぜひこちらの方もフォローをお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。